はい、こんにちは。EBS 関東支部のチュンです。突然ですが、皆様、プリキュアはご存知でしょうか？プリキュアね、多分知らないよってね、方の方はね、方が少ないと思うんですけども、まあ、そのプリキュアという大まかなこのシリーズ、くくりは、多分ほとんどの方がご存知だと思いますね。簡単に言うとですね、スーパー戦隊、仮面ライダー、まあ、日曜日のね、朝にこう、プリキュアってこう続いてて、まあ、その中でやっている、まあ、女の子向けの変身ヒーローなんですけども、ね、今はもうそういうの関係ないんですよ。別に、今の時代、男の子はこれ、女の子はプリキュアとかね、そういう考えは、どんどん排除していこうねっていう流れになってる中、男の子が別にプリキュアを持ってても、全然おかしくないんですよ。ね。それだけが言いたいんですよね。なので皆さんね、プリキュア好きだけどなんか周りの友達になんか言われるのが嫌だなーなんてね、思ってる人はね、もうぜひ胸を張って、もうこうやってプリキュア集めていきましょう。ね。ちなみに、まあ、こんだけ語ってますけども、関東支部のチュンね、これでもプリキュア、にわかなんですよ。そのプリキュアは、こう、オープニングエンディングとか知ってて、こう、テレビで見ることはあるんだけど、1話から最終回まで見るっていうね、習慣がないんで、その、この作品のプリキュアはこうだったとか、この作品のプリキュアは、なんかこういうところが良かったとかね、あんまりわからないんですけども、でもね、プリキュア愛はね、持っている男の子なんで、今回ね、この、プリキュアの救い人形をね、紹介していこうかなと思います。で、なぜね、救い人形なのかというとですね、このプリキュアに関しては、一応指人形ね、出てるんですよ。ちびこレバッグっていうね、5個セットの、まあ、定番のセットで出たんですけども、まあ、それと同時にまあ、救い人形もこう、毎年出てるんですけども、比べるとわかるんですけども、圧倒的にプリキュアに関しては救い人形の方が、もう指人形を凌駕するクオリティなんで、まあ、もう一つね、伝えたいことがあるんですけども、このね、まあ、詳しい方はわかるんですけども、このプリキュアたちね、みんなね、登場作品がバラバラなんですよ。で、なんでバラバラな不揃いのプリキュアをこうやって並べて、こんなおっさんが喜んでるのかというとですね、この関東支部流の集め方がありまして、やっぱ指人形って、もう同じサイズで並べられれば、もうそれが、もう正解なんですよ。なので、関東支部、私、チュンは、好きな作品の好きなプリキュアだけ集めて、自分だけのオリジナルプリキュアを編成するっていうね、新たなね、領域にたどり着いたんですね。で、これね、東北支部や、関西支部も一緒で似たようなね、ことをやってるんですけども、まあ、私、チュンの推すプリキュアはこのメンバーです。でね、まあ理由はね、それぞれあるんですけども、たまたまこの、見た話がそのキャラのメインの話で、すごくね、好きになったとか、見た目が好きだとか、ね、声が好きだとかね、デザインが好きだとかいっぱいあるんですけども、まあ、そういうね、様々な理由で編成されたプリキュアたちをね、こう自分だけのこう、並べ方で楽しむっていうね、ことをね、ぜひね、皆さんにね、やってほしいとね、思って動画を撮りました。はい。で、またね、プリキュアのね、救い人形、指人形をね、また個々で紹介できたらいいなって思ってるんですけども、まあ、やっぱ、先に述べた通り、私、にわかなんで、皆さん楽しませられるぐらいのね、知識を、もっと勉強してから、単体で、プリキュア紹介していこうと思います。では、今日は、この辺にして、終わります。ありがとうございました。以上です。